サイドバーンという単語の由来となったアンブローズバーンサイド召喚もみあげとは顔の横に入った髪の毛の一部分のことであり生え際から耳の下へと広がっているもみあげとも表記するなお英語でもみあげをサイドバーンズというがこれは顎ひげを生やしていない状態を指すこのサイドバーンズという単語はバーンサイズが十九世紀に崩れたものでありバーンサイズは 南北戦争で召喚であったアンブローズ・バーンサイドにちなんでいる。彼は、口ひげとそれにつながった濃いもみあげで有名であった。バーンサイズからサイドバーンに変わった理由は、おそらくもみあげが顔の横にあるからだと推察されている。口ひげと耳の途中までもみあげを生やしたユサール騎兵、1804等を借り長いもみあげを生やしたメキシコの現地人や、 長いもみあげを生やし、かつ、典型的には、もみあげの他に何も顔に毛を生やさない。コロンビア人は、バルカロタスを生やしていると呼ばれる。今日では滅多に見かけないが、16世紀には、男らしく、見栄を張った印として高く評価されており、ヌエヴァ・エスパーニャでは、植民当局によって禁止された結果、1692年の暴動につながった。様々なハディースで、 あごひげには、もみあげが含まれ、両方とも必要であると言われている。例えば EN、スナン、アブダウッド334183には、預言者は、頭の一部を借り、一部を刈らずに残している少年を、見た。預言者は、すべて刈れ、出なければすべて刈らずに残せ、と言って、それを許さなかった、とある。したがって EN、ガーマ、コーリズや EN、 ソロフィス、EN、アルハディースなど、多くのタクリードではないイスラム教徒、例えば特定宗派に属さないムスリム、サラフィー主義やアフルアルハディースの人々は、あごひげを生やすことを、ムスリムの義務とみなす。これは、伝えられるところによると、サヒーフ・アルブ・ハーディに由来する非イスラム教徒とは、異なるということである。ドイツ皇帝ビルヘルム一世。目立つ、大きなもみ上げ。 このヒゲをしばしば宝ヒゲと呼ぶ。もみあげの長い男古代を見ると、アレクサンダー大王は、ポンペイから出てきたモザイク画で、もみあげが描かれていた。18世紀には、ポーランドより、西の地域のヨーロッパ人男性は、例外なく、顎ヒゲをきれいに剃っていたが、続く、ナポレオン一世の時代には、顎ヒゲのようなもみあげが流行り始めた。はじめは、軍人の間で流行った。 この流行は、結局、西洋ファッションの最初の波として、明治時代の日本へと行き着いた。西洋における顔の毛の流行の再来は、軍の清掃として始まった。ユサール連隊が見せびらかしていた英雄的もみあげに、触発されたのが始まりであった。ヨーロッパのファッションに習って、南米の若いクリオーリョがもみあげを取り入れた。ホセデ・サンマルティンやマヌエル・ベルグラーの、 アントニオ・ホセ・デスクレ、ベルナルド・オイギンス、ホセ・ミゲル・カレーラ、アントニオ・ナリーニョなどの多くの南米の独立の英雄たちはもみあげを生やしており、その姿が数多くの栄や効果、紙幣に描かれた。19世紀のもみあげはしばしば今日見られるものよりもはるかに派手であった。それは現在ムートン・チョップと呼ばれているものに似ていたが、それよりもかなり極端なものである。 19世紀の文学で、頬ひげと言われているものがそうであるが、これは、顎の下まで伸びたもみあげのことである。もみあげは20世紀初頭、顎ひげと同じく急速に時代遅れとなっていった。例えば1936年、ヨットのクルージング中、フランクリン・ルーズベルト大統領が、実験的に短期間もみあげを生やしてみたところ、妻エレノアに笑われた。また、 第一次世界大戦中はガスマスクの密閉を保証するためにヒゲはきれいに剃らなければならなかった。ただし、口ひげを剃る必要はなかった。1950年代中頃、もみあげは再び流行し始めた。乱暴者ではマーロンブランドがもみあげを生やしていた。エルビス・プレスリーに借り立てられて、フズやグリースヤーズ、ロッカーズら、アイビーリーグにいることを拒絶する。 若者たちが反抗的な後思春期の男らしさの象徴としてもみあげを誇示した。もみあげは1960年代のヒッピー文化で普及することになる。1967年にはニュージャージーの若者が公立高校の卒業式にもみあげを生やして出席しようとし新聞で報道された。もみあげは60年代にはヒッピーと関連付けられたが、 70年代には様々な人々の間で流行した。もみあげはまたサンフランシスコやシドニーのゲイクラブの象徴になった。これらの雑多な歴史が理由で、もみあげは堅苦しいビクトリア調な存在、または反抗の印、あるいは単に現在の流行の産物として見なされている。江戸時代初期の江戸の町には歌舞伎者と呼ばれる若者たちがおり、 もみあげと口ひげを伸ばすのが流行した。もみあげについては、瓶付け油でねじるスタイルが流行した。ありがとうございます。